総春夫は、1913年に発表された、吉丸和正作詞、中田明作曲の日本の賞歌。2006年から2007年にかけて、文化庁と日本 PTA 全国協議会が選定した、日本の歌百選に選ばれている。総春夫の歌詞、尋常小学賞歌の作詞委員会代表であった、吉丸和正が、自作の75編の詞に、 新進作曲家による曲をつけ、新作賞家全10集として発表した中の一作で、第3週に収録されている。長野県大町市から、安住の一帯の早春の情景を歌った歌とされ、旧制長野県立大町中学の校歌の制作のために訪れた吉丸が、大町、安住のの寒さ、そして春の暖かさを歌った歌詞でもある。 大町実家高等女学校では愛称歌として歌われていた。大町文化会館、小高川河川敷に花火碑が建てられている。題名の、ふとは漢詩を歌うこともしくは作ることを指し、早春にふすが元気である。春は、なのみの風の寒さや谷のうぐいす歌は、思えど、時にあらずと声も立てず時にあらずと声も立てず氷り、溶け去り足はつのぐむ。 さては時ぞと思うあやにく今日も昨日も雪の空今日も昨日も雪の空春と聞かねば白でありしを聞けばせかれる胸の思いをいかにせよとのこのごろかいかにせよとのこのごろか、さえぐさしげあきの編曲による早春譜が1979年2月に NHK みんなの歌で放送された同番組ではこの年日本楽曲の他に夏は来ぬ紅葉花一文目といった 日本の同様を三種の編曲で再アレンジする試みが行われた。また、同番組で使用されたアニメ映像の制作は林誠一が手掛けた。三種の編曲による送信府は本放送終了以降、1980年2月と1982年2月に再放送が行われた。ありがとうございます。